けるか。あっと、相手にゴールを割られてしまいました。こういう失点は避けたいですよね。今のところチームの優勝に影響はないですが、相手の流れを早めに断ち切らないと何があるか分かりません。パスを回して相手の隙を狙います。じっくりチャンスを伺うも、ここでボールをロスト。コロッチーニ。このビラパークですが、バーミンガム中部にあるスタジアムです。公式資料によると、収容人員はおよそ4万2000人。ワールドカップの会場になったこともあります。アストンビラのホームグラウンドですね。前に押し出します。今ならカウンターで数的優位を作れそうです。ファーポストにいいクロス、通っていればチャンスでしたがオフサイドです。出し手とのタイミングは合いませんでした。ボールがこぼれた。素晴らしいスルーパス。いい位置です。1点リードにできるか。止めた。キーパーが驚異的な反応を見せ、ゴールを許しません。いやー、今のは入っていてもおかしくないですよね。キーパーのスーパーセーブでした。このヘディングは大きく枠の外へ。高いパスで裏を狙います。チャンスになるか。どこから仕掛けるのか。クロスは手前の相手に当たりました。コーナーキックを獲得しました。勝ち越しゴールが生まれるでしょうか。ここはディフェンスがクリア。リーセ。危険なエリアでしたがインターセプトしました。これはよく見ていました。キーパーのダイビングセーブ、ギリギリで止めました。これはあるか。ボールは誰もいないところに。ここでうまく対処します。ここはゴールキーパーの好判断。ここはオフサイドの旗が上がりました。ちょっと飛び出しが早すぎでしたね。オンサイドに戻ろうとしたものの間に合いませんでした。さあ折り返せるか。しっかりとしたディフェンスです。このスルーパスは通りそうです。仕掛けてくるのか。危ない場面でしたが相手の攻撃を断ち切りました。ラインを割ってスローインです。中にいいクロスが入ります。通っていればチャンスでしたが、ここはキーパーがキャッチしました。素晴らしいボールです。ロングパスからの素晴らしいシュートでしたが、福西さんどうですか。パスを何本もつながなくても点を取ったことには変わりません。見事でしたね。オールドレディのビハインドで試合再開です。中断していた分の1分がアディショナルタイムに加えられます。オールドレディがサイドから攻撃、スペースがあります。このシュートはディフェンスがブロックしています。いい位置でカット。これはチャンスです。これは入らない。決まると思いましたが運がなかったですね。再びラインを割りました。
再度コーナーキックです。このクリアは小さい。前半終了です。スコアは2対1、リードは1点です。ハーフタイムです。この展開はいかがでしょうか。はい、点差はついているんですが、チャンスの数という点では大差ありませんでしたね。後半の立ち上がり、特に注意して試合に入りたいですね。後半がスタートしました。オールドレディは現在相手にリードを許しています。ここはクロスでしょうか。さあどうする。うまく読んでいましたね。いいプレスです。ボールを奪いました。サポートを使うか。先走りすぎましたね。攻撃はカットされ相手ボールになりました。ゴールに向かっています。中に入れてくるか。このボールはキーパーがキャッチ。カウンターアタックのチャンスを生かしきれるでしょうか。マーカーをかわします。コーナーキックです。ここで点差を広げれば余裕を持って試合を進められます。インターセプトでチームを救いました。スローインになります。コロッチーニ、ロベン、スペースに見事なロブパス。これはよく止めましたね。キーパーのファインセーブです。カウンターを狙えます。上がっていけるか。仕掛けられません。ボールは相手に渡りました。これは惜しい。オフサイドです。ホームチームがなかなかボールをキープできません。まあポゼッションも大切ですが、一人の選手が1試合でボールを触る時間は平均1分ほどです。現在のスコアを見ても、勝つためにはオフザボールの動きが肝心だと分かりますね。絶妙なパス。ここは一旦クリアしました。またコーナーキックになります。コーナーから中へ。ディフェンダーがクリアしました。これは明らかなオフサイドです。かなり早く飛び出してしまったので、戻ろうとしたところにパスが来ちゃいましたね。ちょっとルーズなプレーだったんじゃないでしょうか。ボールが足につきません。ルーズボールだ。いいボールを送りたい。ディフェンスが冷静に処理します。このままいけるか。最高のタイミングでタックルに入りました。よく止めましたね。危ない場面でしたがクリアしました。何をしてくるのか。このチャンスは生かせません。試合はゴールキックで再開されます。
絶妙なロブパスです。チャンスになりそうだ。ナイスブロックで危機を出します。コロッチーニ、1点を追いかける状況ですが、落ち着いてボールを回し得点のチャンスを伺っています。ゴールキックになります。おっと、裏へ出した。審判が笛を吹きました。この位置からなら直接ゴールを狙えそうです。キーパーボールをキャッチします。この位置でインターセプトします。ここはクロスでしょうか。リーセ、決まった。これは見事なボレーシュート。相手に当たりスローインです。ここでボールを取り返しました。攻撃はここで止められます。コーナーキックが続きます。ゴール前に入れた。ロベン、ボックス内へ入れてきた。ヘディングはキーパーがセーブ。簡単にはゴールを破らせてくれませんね。カウンターのチャンス、ここは決めたい。相手のカウンター、ディフェンダーが必死に戻ります。これは決めたい。滑っていく。どうだ。さあ、スタジアムに響く応援がひときわ大きくなってきました。サポーターは興奮を隠しきれない様子です。もう優勝したも同然ですからね。彼らがリーグのトップチームだということに疑いを持つ人はいないでしょう。いつだって観客の期待に応えるプレーを見せてきました。ようやくその苦労が報われそうですね。これはチャンスです。キーパー止めました。ここで決められたら苦手意識がついてしまうかもしれませんでしたからね。さあ、カウンターのチャンス。チャンスでしたがオフサイドです。出し手とのタイミングが合わなかったようですね。タッチラインを割りました。スローインです。中断していた分の2分がアディショナルタイムに加えられます。狙った。ここは止めました。ここまでやられていますから、これ以上は点を許したくないでしょう。どこに入れてくるんでしょうか。試合終了。ホームチームが勝利を手にしました。なんじゃないでしょうか。リーセ、打つしかない。決まった。これは見事なボレーシュート。
もう間もなくキックオフの時刻を迎えます。今日もスタジアムには注目の一戦を見届けるため大勢のサポーターが続々と詰めかけました。解説には福西崇史さんにお越しいただきました。タイトルのかかった大事な一戦です。ここで優勝チームが確定するんでしょうか。これは見る価値のある試合になりそうですね。すでに昇格を決めているチームですが、この試合で勝ち点1以上を獲得すればシーズン終了を待たずに優勝も手にします。選手たちのモチベーションも上がっているようですし、ここは最高の結果を出してくれる予感がしますね。期待して見ていきましょう。これは面白いですね。裏に抜けるか、ゴール、ここで決めてきた。やりましたね。これでタイトル獲得はほぼ確実でしょうか。鋭いタックルです。ボールがこぼれている。ゴール前、期待も高まります。クロスを狙いそうですが、中に入ってくる。このチャンスを生かせない。相手のポゼッションに変わります。いいロブですね。これは得点のチャンスか。クロスは手前の相手に当たりました。オフサイドの旗が上がりました。まあパスが出た時、受け手は自陣側に戻ろうとしていましたからね。明らかにパスを出すのが早すぎます。主審が流します。アドバンテージを見たようです。パスを出した先は相手の選手。ゴール前に入ってきました。来た。このボールはポスト。素晴らしいセービングです。マンチェスターシティサポーターからの声援がひときわ大きくなりました。相手に与えてしまったチャンスもしのげたようですし、この勢いに乗って攻撃に転じたいですね。クリアして危機を出しました。サイドが空いていますね。高い位置からのクロス。ゴールの上を狙ったヘディングでしたが、ボールはバーを越えていきました。タイミングは良かったんですが、落としきれませんでしたね。ビーセゴールです。これで2点リードするゴールが決まりました。かなりきつい状況になりましたが、まだ追いつくのは不可能じゃありませんよ。裏へのいいパスが出た。スルーパスが長いか。ここは大きく蹴り出しました。ピンチを免れました。アウェーチームがボールを持つ時間が多くなっています。ピッチの中盤を抑えることで試合を優位に運べていますね。このままならさらにリードを広げられるんじゃないでしょうか。ここでボールを失いました。これはチャンスだ。キーパーが止めました。ファインセーブです。このコーナーは誰に蹴るか。このピンチはクリアでしのぎます。カウンターのチャンスが巡ってきた。決まれば1点差。おっと、シュートを許しません。これはナイスブロック。裏へのいいボールです。ナイスキーパー。ゴールを割らせません。ボールを入れた。ディフェンダーがクリアしました。
この試合勝負を分けるのはどんな部分でしょうか。積極性ですかね。点を取りに行く姿勢をどちらが見せるか期待したいと思います。相手ボールになります。仕掛けてきました。チャンスになりそうです。フィニッシュまでは持ち込めず、ボールは相手チームへ渡りました。今ならカウンターで数的優位を作れそうです。このカウンターはうまくいきません。このミスは痛い。相手にパスを出しました。何を狙うのか。プレーオンになりかけましたがプレーを止めました。ボールは中の選手へ。クリアしきれない。相手のチャンスとなるか。かなり危ないシーンでしたがなんとかしのぎ切りました。ここはカウンターアタックを狙うか。相手のゴール前でパスを回します。危ない場面でしたがクリアしました。中にスペースがあります。体を当てて取る。奪った。前半終了です。スコアは2対0。非常にいい内容で後半を迎えます。後半開始です。これは裏へ出してきました。抜ければチャンスというシーンですがオフサイドです。ちょっと走り出すタイミングが早すぎました。狙いはいいので次は出してと息を合わせたいですね。ボールをアタッキングサードへ持ってきました。決まるか。あっとこれはナイスブロック。チームを救うプレーです。体をうまく使ってボールを守っています。ディフェンダーがうまく読んでいました。これはカウンターを狙えそうです。決められるか。スローイン。伊藤。果敢に仕掛けてボールを奪いました。ボールはミドルサードからアタッキングサードへ。先のことを考えすぎました。相手にボールを奪われています。奪ってカウンター。シュート。ロングパスからのゴール。点を取ることが大事ですからこの調子でいきたいですね。
サイドに空いたスペースを見逃しません。クロスを狙ってくるか。さあ来た。ここで見事なタックル。さあカウンターを仕掛けるか。外に押し出されたようですね。スローインです。ここは味方を使います。見事なブロックです。これはナイスインターセプトと。さあチャンスだ。ここはオフサイドの旗が上がりました。ちょっと飛び出しが早すぎでしたね。オンサイドに戻ろうとしたものの間に合いませんでした。これはどこに出したかったんでしょうか。グラウンダーのパスはそのままラインを割っています。攻撃に移りたい。どうだ。しのぎきれるのか。相手のチャンスをディフェンダーが潰しました。これはやられたかと思ったんですが、キーパーが好セーブを見せました。ここまで十分なリードを築いているにもかかわらず、攻撃の手を緩める気はないようですね。この調子ならまだまだゴールが生まれそうです。チャンスにできるか。クロスの質が良くありません。ゴールキックになります。これは見事なインターセプト。真ん中にクロスを上げた。ここはしっかりクリアしました。何をしてくるのか。カットしました。カウンターを仕掛けるチャンスです。カウンターになります。早く戻らないと防ぎきれません。考えるまでもありませんでした。攻撃は失敗し相手ボールです。ここはボールを奪いました。いい読みでしたね。仕掛けてくるのか。残り時間も少なくなってきましたが、スタジアムのサポーターはチームの優勝に向けてすでにお祭り騒ぎの状態です。はい、トロフィーを掲げるまであと一歩のところまで来ましたからね。優勝は間違いなさそうですし、あとは試合終了を待つだけです。高いパスが味方に出る。タックルは決まりましたが、まだ危険な状態。ここはカウンターアタックを狙うか。うまく攻めていたように見えたんですが、ディフェンスに攻撃を止められました。サイドを一気に攻め上がっていきます。さあどうする。ここは枠を捉えきれません。ボールの激しい奪い合いです。コーナーキックです。ボールを入れました。危ない場面でしたが、うまくパスをカットしました。
危ないプレーに見えました。カードでしょうか。試合終了のホイッスル。この一戦アウェーチ。これは面白いですね。裏に抜けるか。ゴール。ここで決めてきた。やりましたね。これでタイトル獲得はほぼ確実でしょうか。リーセ。ゴールです。これで2点リードするゴールが決まりました。かなりきつい状況になりましたが、まだ追いつくのは不可能じゃありませんよ。奪ってカウンター。シュート。ロングパスからのゴール。点を取ることが大事ですから、この調子でいきたいですね。